虫に勝ったぞー、わわわわわ、あれわわわわわわわ、やりました。まだちょっとくちゃいので、マスク、あの今空気清浄機くんが頑張ってくれてるので、なんか臭いの治ってきたらマスク外します。このように防音室がありますね。ここにいたのやつがここに、これはタコ揚げではなく、こういうのあんじゃん、なんかワイパー的な、こうやってこう床掃除するやつの棒、あれにガムテープを巻きつけピドーってしました。やつはつまりこの辺にこのようにガムテープがなった状態にいます。僕の勝利だ。あとはあと2時間まあそれくらい後に帰ってくる我が家のゴキブリすら素手で掴む女こと僕のお母さんが帰ってくるので、そしたらなんとかなるでしょう。ムカデはね苦手って言いながら粉々にすることができます。僕の鼻が麻痺したのか実際に匂いがしていないのかわからないけど、なんか大丈夫な気してきたな。ちょっと待ってね、よいしょ。ちょっとやばいです、やつ脱却して、ちょっと待って、ちょっと待って、トジマ、俺は確実に仕留めたはず。動いてんだけど不正し、電気の近くに若干のなんかあの装飾的な紐的な何かがあるんだけど、その紐的な何かの上で踊ってる。僕は今日配信しに来てるんです。わかるかい君、わからないだろうね。君に夢はあるか。夢というものはな、人間をこうも突き動かす。僕はこのホロライブプロダクションで配信をするために今日まで頑張ってきた。無事で怖いとかそんなしょうもない乙女みたいな理由でな、配信を諦めたりしないんだよ。なめんな。はっ、こうだ。今ちょっとイメトレしてる。はっ、こんな感じで。え、手振ってんだけど、やば。僕だってね、できることなら殺したくないんだ。でも君飛ぶでしょ。ブーンって言うよね。言うか言わないか、言うなら手振って。あ、言うんだ。はあ、なんか絶対に取れないところに引っ込んじゃった。やめて。なんでその隙間に入るの。足多くね、お前。1、2、え、あ、関節とかあんだ。面白。お前これがモンスターボールだったらもう捕まってっかんな、マジで。ねえ、こっち来ないで、今武器作ってんだから来ないで。やだな、絶対やだ。あ、分かった。歩き回ってるんだから、至る所にガムテープを貼っておけば引っかかるんじゃない。今ね、天井にねガムテープ貼りまくってる。ジーニアスだわ。ありがとう、リリカちゃん。君のおかげでなんだか僕最近頭がいい気がするんだ。ありがとうって顔してる。分かった、ラップ持ってくる。ラップでくっつけばいいんだ。持ってくる。出てきてる。違う道から出てきてる。お前より僕の方が頭100倍くらいいいからな。やめて、そって頑張ってくっつけたんだから、あんまそっち行かないで。おい、何手振ってんだって。くさい。行きますよ。それはガムテープだ。ガムテープの上歩ってる。このくらいの粘着には意味がないってこと。いや、飛んでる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 、めっちゃ飛んでるめっちゃ飛んでる。すごい臭い、撒き散らしてやがる。いやー、すげえ羽ばたいてるけど飛べないみたい。ガムテープが効いてる。追い打ちをかければいける。やったぜ。あ、手じゃないです。大丈夫。クイックルワイパーの、ワイパー的な部分の、お腹みたいなやつで、押さえてる。あ、こんにちは。元気ですか？元気そうですね。あー！どうしよう！電気が外れた！わかった！
みんな、やったよ。防音室の蛍光灯のカバーを犠牲にカメムシを追い出した。やったー。僕の寝室に閉じ込めました。でも臭いのは空気清浄機くんがしばらくしたら殺してくれます。コングラチュレーション。足元見て。なんでそういうこと言うの。何もいないよ。珍しい顔するぞ。よし、あとはねお母さんが何とかしてくれるでしょう。お絵かき配信なのでお絵かきしようかなって思います。今あのこれくらいブルブルなんですよ。まるで心拍だね。え、何県これ。イタリアができました。へへ、いいね。あ、京都、沖縄、いいね。